回は韓国旅行釜山からロンドン編になります。楽しんでみてくださいね。釜山駅から約2時間半かかって今ソウル駅に到着しました。じゃあ今からですね、地下鉄に乗り換えてまずは今日宿泊するホテルの方にね、向かおうと思います。すごい人やな。今から地下鉄4号線に乗るので、あれだね、表示があるわ。朝からだよ。6000円も、うん、1、2、うん、これ切符なんですけど、大人用と子供用の違いがよくわからない。とりあえず入ってきてた。地下鉄めちゃくちゃ混んでたね。あの奥じゃないかな、多分奥。ほら、保証金をお受け取りください。保証金を受け取りってどういう意味？そうか、保証金で返金されるんやね。ちょっとよく分からへんね。なんか保証金って書いとったから、うん、ほら一枚一枚あれを捨てないようになんかお金を取ってるらしいな。あれゴミになっちゃうよ、あれが、この紙が。なるほど、うん、そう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 。さあ、ミョンドンのね、9番出口出まして、すぐ出口出たところに、はい、今夜今のホテルね、ホテルスカイパークミョンドン3です。はい、お客さん、もともと客員時間3時間でございますが、今掃除できていたら入れるようにして始めますので、もう少し待ってください。はい。明日のバスがあるからさ、まあ明日で、後ででいいや。トランスポートバスあるからあれで。幼稚園。ともみ、ともみ森様ですか？はい。ありがとうございます。택시를빌수있겠네요。V 信号로바꾼다잖아요。지금 V 대로돼있어가지고。응、払ってる。さあ、今回は新一さん、行こうか。行きましょう。これ多分タッチしないと。OK。209新一さん。新一さん。新一さん、OK、狭い？狭い？普通やろ。あ、普通やな。あ、全然大丈夫や。確かにこれでも2部屋やったら持て余すな、これな。やっぱあの肌よりは綺麗じゃないけど。よっしゃ。やっぱりあれやな、空気清浄機はないやな、やっぱりな。空気清浄機。あ、ナイトウェアがあるんやね。なんか猪木みたいな服やな、これ。
なあ、猪木のガオンみたいな。猪木は赤じゃない？そう、赤やね。でもなんか質感がなんか猪木みたいな。ここのホテルはね、この日本のね、このコンセントあるのがね、いいっすよね。まあ、二口だけどね。これは 220V、これも。広さ的には昨日と変わらないな、多分。あれ、お風呂はどうなってた？ユニット？あ、一緒やな、ここ。ね。あ、ほぼほぼ一緒じゃないんだ。ミョンドンのね、通り入ってきましたね。メインストリート近いと思います。まあ、とりあえずは、ご飯まだなんでね、どっかでご飯を食べたいと思います。まあ、確かに昨日の釜山のね、南浦丼に雰囲気似てるね。あ、ジュースや。あ、こちらちょっと暖かいこっち寄ってもそうね、こちら寒いからありがとう。89音っていくら？あー、ほんとに食べよ、食べ食べ。そう、もう今だ辛いな、全然ちゃうな、気になった。できた、できた、できた、できた。おでんの汁、うん、うまい。 OK、とりあえずケチャップ、ケチャップもあった。あ、OK、 ケチャップもどっちも。どう？あ、それ、もらっていいでよかったな。欲しい。もらえる、もらえるよ。いただきます。あ、おいしい。うまい。なんか辛くもやし、甘いやん。チキン？うん。何食べたら座ったけど。うまい。あ、そう。負けって。これ何個？いや、分からん。何が？うまい。美味しいな。うん、美味しい美味しい。2個あげるけど、2個あげる。子供2人だからね。ありがとう。これちょっとピリ辛ね。ありがとう。また。